はい、皆さんこんにちは。今日は遅いんですが、こちらの紅白歌合戦の DVD を買ってもらったのが届いたので、そちらの開封をしていきたいと思います。BGM は君と僕の関係です。めっちゃ嬉しいんですよ。今2つから買ったところなんですけどね。よいしょ。すみません。はい、ということで皆さんこんな感じですね。もうこれめちゃくちゃ好きなんですよ。このこじはるとマリコ様のどう言えばいいんだろう、すいません。マリコ様の隣のバナナとか、レナの口写しとか、もう全部好きなんで、特にNNB のやつも好きなんですよ。開かない。すいません。もうちょっとテンションめっちゃ高いです、今日。今日めっちゃ疲れたんですよ。5時間授業で、部活は3時間か。めっちゃ疲れましたね。よいしょ。手袋、軍手なんですけど、はめます。指紋つけたらね、下ってる。はい、こんな感じです。このマリコ様とね、こじはるの。はい、ということで、早速いきたいと思います。もう引きが悪かったらもう悪かったです。一人見えたんですけど、言わないでおきますね。うわーですね。ちょっと待ってください。はい、まずこちら、はい、シホリン。めっちゃ微妙です。みーちゃん。誰ですかね、これ。ちょっと待って。最悪。みーちゃんはいいんですけど、何ですかこの、すごい、引き悪くないですかそれ、全員白。もう最悪。めっちゃ最悪です。いやいや。なんでこんな引き悪いんやね。昔から超引き悪いんですよ、私なんでも。こんな感じでいろいろあります。隠れてるんで。もう、いやいや。めっちゃ最悪じゃないですか、この引きの悪さ。もうみーちゃんはいいんですけど、ちょっとシホリンと、これ誰かすらもわかんないですね。もうほんま最悪ですね。はい、ということで今日はここら辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。